今回ご紹介するのはフェラーリポルトフィーノ M です。外装色はビアンコアブスで純白が美しさを際立たせ、見る者に圧倒的な洗練された印象を与えます。内装にはブルースターリングが採用されており、その深い青色が高級感と落ち着きを彩ります。さらに LED 付きカーボンファイバー製ステアリングホイールが装備されており、視覚と触覚の双方からスポーティーなドライビング体験を楽しむことができます。外装オプションとしてはスクーデリア・フェラーリのフェンダーエンブレムがあり、この車の存在感を表しています。またマグネライドデュアルモードショックアブソーバーシステムが搭載されており、どんな道でも安定した走行を実現します。このポルトフィーノ M は美しさと機能性を兼ね備えた1台で、乗るたびに新しい喜びをもたらしてくれることでしょう。